広島東洋カープ対読売ジャイアンツのゲームを、解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしく。立ち上がりの配球なんですが、小宮山さんはどのような考えを持ってらっしゃいますか？低めでストライクをきちんと取れるかどうかっていうのがポイントになりますよね。その低めきっちり投げることができるんでしょうか。スライダー外れます。今のはバッターよく見ましたよね。はい、ストレートわずかに外れてボール。いいボールですね。はい、外のストレートがストライク。ツーストライク、ツーボールと追い込んでいます。インサイド落ちました。はい、抑えてワンアウト。バッターは2番に入っている坂本。山本、まずは先頭バッターを打ち取っています。最初は変化球できました。ストライクです。2球目は何で来るか。2球目打ちました。取ってツーアウトです。バッターボックスには指名打者の落合。ツーアウトになっています。マウンド上のピッチャーは山本、そしてキャッチャーは甲斐。このバッテリーをジャイアンツ打線がどう攻略していくか。2球目打ちました。このフライはヒットになりそうだ。ヒットになった。ランナー出ました。ジャイアンツです。ツーアウトランナー一塁。バッターボックスには4番岡本。ヒットでランナーを一塁に。初球打ち、落合が抑えてスリーアウトチェンジです。さあ、これからジャイアンツが守備につきます。糸井が打席に入ります。相手を0点に抑えて、これから1回の裏に移ります。両のインコースに送ってストライク。落ちる球できました。ワンボールツーストライクです。スライダーは見送ってボール。打ちました。吉川アウト。ワンアウトです。バッターは2番に入っている掛布。千賀、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球ボール。落ちる球を持ってきました。ボール先行です。打ちました。いい当たりだ。伸びていく。ライト。ストライク。最初は変化球持ってきました。ストライクです。いいコースだったんですけどね。はい、変化球わずかに外れてボール。ボールになります。打ちました。これもいい。はい、ジャイアンツ。ストライク。微妙なところを攻めてきます。ストライクです。156キロがいきなり出ました。インコース打ちました。いい当たり、高く上がった。ワンアウトランナー一塁となりました。バッターは DH 山崎。ヒットでランナーを一塁に置いています。初球打ち、打球はレフトへ。バッターは6番吉田。ツーアウトになっています。インサイド落ちました。ファウルになります。まあ、キャッチャー強肩ですから、ランナーも警戒していると思いますね。なるほど、そうですね。インコース打ちました。いい当たり、入れました。ファウルボール。ランナーここはスタート切りません。変化球わずかに外れました。低め、これは外れます。スリーボールツーストライク。いい当たり、ピッチャーうまくさばいて一塁アウトで、スリーアウトチェンジです。試合は最終回まで来ました。追いかけるジャイアンツの攻撃。打順は5番丸。ジャイアンツビハインドで迎える最終回です。西さん、最後の攻撃、インサイド打ち上げました。打球はセンターへ。打席には6番バッター吉川。
山本、まずは先頭バッターを打ち取っています。打ちました、取った、アウト、ツーアウト。バッターは7番に入っている甲斐。ツーアウトランナーありません。この回のジャイアンツ打線ですが、たった3球でツーアウトになっています。まあ簡単に打ってしまいましたね。はい、そうですよね。ファウルになります。改めてお聞きしますが、この甲斐どういうバッティングスタイルなのでしょうか。まあ、バッターボックスには代打のウィーラー。破りました、センター前、見事起用に応えました。ツーアウトランナー一塁、打席には1番バッターサンズ。ヒットでランナーを一塁に置いています。よく見ています。打ちました、ショート取った、これで3アウト。試合終了になりました。ジャイアンツ